疲れた顔して歩く毎日は、人が人を傷つけたあの時代を忘れてる。半世紀前の争い、生きることは命がけで、貧しくも力強く生き抜いた愛する人のために、今誰のため、何のため、ここまでの思いしなきゃならない。消えてなくなればこの命、苦しみや悲しみに耐えられない弱虫で、溶かされる爆弾で失った家族友達、受け取ったその命は僕たちのじいちゃんばあちゃん。学校が嫌いだとか、会社が憂鬱だとか、受け継いだその命は君の魂はそんなもんじゃない。人は弱いけど強い、自分には弱さしかない。頭ごなしに決めて戦いから逃げないで、今誰のため、何のため、どこまで力を出し切れるだろう。前向いて強く生きろこの命、喜びや楽しみに巡り合える、必ず溶かされる爆弾で失った家族友達、受け取ったその命は僕たちのじいちゃんばあちゃん。現実をごまかしたり、失敗を瀬戸がしたり、受け継いだその命は君の魂はそんなもんじゃない。下手くそでも不器用でも、何度だって立ち上がって諦めることはとても楽そうに見えるだけど、だけど大切な命の重さ